シャープの方は8つまで、社会人ビオラ引きの健です。今回はまた発表会の、動画になるんですけども、通ってるバイオリンビオラ教室の発表会が8月27日にございました。前回が、昨年2021年の4月だったので、1年4ヶ月ぶり発表会だったんですけども、前回はコロナ禍の影響により、YouTube で先生と二重操作していただいたオンライン発表会みたいな形になったんですが、今回はとうとう人の前で演奏するということで、千葉県は某所にあります音楽サロンで行かせていただきました。すごくいいサロンというか、ホールでして、座席数が102席ってホームページに書いてありましたですけども、生徒さんだったり生徒さんの親御さんだったりとか、関係者様のみの内容ではございましたが、初めて人前で弾かせていただくということで、かなり緊張したんですけど、ピアノもスタインウェイでめちゃくちゃ良かったんですよね。ピアノのパワーがすごくて、また伴奏の先生もしっかり弾いていただいて、とても感動しました。今回弾かせていただいたのがこちら、クリスチャン・バッハのビオラ協奏曲っていう、ちょっとマイナーというか、ビオラやられてる方は有名かもしれないですけど、この中のですね、1、2、3楽章ある中の2楽章を弾かせていただきました。すごくゆったりした曲ではあるんですけど、1部と2部に分かれて、1部が学生さんで、2部が大人の生徒さん方の中だったんですけど、14名おられる中の最後、私一番最後の14番目大トリで弾かせていただいたんですけど、発表会の様子ですねをちょっとまとめてみましたので、 Vlog チックになってますけども、よかったらご覧ください。今日は発表会ということで、ちょっとドキドキですけど、やっていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。Thank you.
や、まあそうですね、感想としましてはですね、まあ、ピアノの方と合わせるのもやっぱ人生初だったんですけども、そうですね、ちょっと一瞬迷ったらスッとリードしていただけたりとか、逆にゆっくりしたいなって思った時はもうスッて合わせていただいたりだとか、もう すごく弾きやすかったです。ありがとうございます。まあ、実際まあ練習はまあ丸々1年というか練習は積み重ねてきてたんですけども、言い訳っぽくなってはしまいますけども、社会人なのでまあ昼間、まあ夜まで働いてますね。でお家帰ってきて夜中の12時から、2時ぐらいまで、あの2時間ぐらい毎日いてはいたんですけども、やっぱ本番はあの泣こうが笑おうが1回だけじゃないですか。その1回をいかに実力を発揮できるかっていう、やっぱ集中力と、まあ、日々の積み重ね その自分がやってきたことをどんだけ集約できるかっていう部分をすごく感じて、私アマチュアができる最低限のこととしてもノーミスで弾くっていうのがもう最低限のできることだったんですけど、まあ、もちろん情報も落としましたし、まあ、弓も変なバウンドしましたし、いろいろ悔しい部分は数多くあるんですけど、練習だとこうちょっと外したり止まったりとかしたらすぐ戻って弾き直せるじゃないですか。でやっぱそれを続けてても本番は一回限りの勝負ですんで、やっぱもうずっと通しの練習をもっと重ねていけたらよかったなってちょっと思ってます。頭から最後まで止まらずに、そういう練習を今度から次回機会があったらまた進めていってみたいなと思います。大変お恥ずかしい演奏内容ではございますが、発表会ですので今のありのままの自分の実力をしっかり見せてですね、また練習に励んでいきたいと思います。最後にですね、ちょっとあの教えていただいております講師の力久美音子先生の、講師演奏をちょこっとだけ受けさせていただきますので、最後までご覧いただければと思うんですけども、これから、楽器を始めようと思われている方、昔は楽器をしててしばらく、やってないけどまたやってみようかなって思われている方、一緒に音楽ライフ楽しんでいけたらいいなと思います。それではまたお会いしましょう。ありがとうございます。